芸人の地元に行ってな、こうやるだけだな。これね、腹も出てんねんで、これやったってしょうがないよね。あのね、皆さんもあると思うんですが、その珍しい人にね、偶然会ったりするととても嬉しいというかな、うん、先週じゃない今週か、ほら山口よしこのリコーラ、うん、リーちゃんだな、うん、に会ったって言うけども、うん、本当か、うん、嘘つかしい、いやいや、うちのそばなんだ、そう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 、だからね、あの近所の天ぷら屋はね、双方知ってる人が間やって連れてってあげてるから、ね、ああそうか、第三者が、うん、ちょっと早く行ったから陳さんちょっと寄ろうかなと思ってたけど、うんうん、寄れなかったんだけど、寄れなかったけどっていうと寄ろうと思ったんだけどね、うん、これ持ってなかったんでね、これなくて寄ったってしょうがないじゃん、本当にどうだよ、俺はまあいいや、どうでもいいんだ、はい、それでね、リコーラに、ね、つまり山口よしこさんに、家元があったとね、その話聞いて、しかもうちの近所の天ぷら屋なんだよ、一流、超一流の天ぷら屋なんだよ、悔しいよ、なんで俺若い、いや、だって俺が誘ったんじゃないんだ、あ、そうか、前で会いたい人がね、だからすごかった、彼女は俺のファンなんだ、あ、そう、うん、でも80過ぎてさ、88よ、うそ、明治だ、88ったら当人がそうしたよ、あ、そう、うん、いやすごい、テレビにもね、実はね、2、3時前出たでね、ぐい伸びで飲んでてね、頭ちゃんとしてかっこいい、綺麗な北京語、まあ北京語ってのは綺麗ですけど、もちろんそうなんだけどさ、で、うん、それからちょっとして歌ってくれた帰りに、うんうん、引き上げて帰る時にね、うん、まあ、リコーラン、リーシャンランの歌ですっていう、中国の他のレコードかけたっていう歌をふっと家出しちゃん歌ってくれて、いい声で歌ってね、それはね、いい声なんだ、綺麗な声なんだ、だけどさ、実物数日前になったその実物、それに比べて俺の声のこのひどいのな、ひどさって出ねえじゃねえか、大体うおっ、ちょっと待って、吠えとな、吠えで、いや、それでね、そのリコーランさんはね、うちのそばもいいんだが、山口よしこ先生時代に、はい、ね、本名で太田がよしこさんで出る参議院議員で、うん、隣に座ってたんだ、本会議場の議席が隣で、そんな思い出もあって、ところがね、うん、あの人がほら、太田が、太田の後のまあどっかの大使のね、大使なら、うん、そこまで行かないまでね、うん、それでパーティーに行くでしょう、外国で、うんうんうん、とね、見てる男が違うんだって、ただ単なる、うん、日本の外交官の一女房とは思えない、うん、ああなるほど、あれ誰、あれ誰、うん、あれ誰って言うんだって、もうひときわ目立つというか光って輝く、別にこんなやってるわけじゃないよ、だからデヴィ夫人なんかと大違い、デヴィは何だ、あんなの、あんなものスカルノの目かけと一緒にしちゃかわいそう、かわいそうって失礼だよ、それは悪いことした、あれ、あれと比べるのはね、うんうん、太ってある占いのババアとか、ね、野村のおっかとかね、ああ分かった、だからそれは10杯しとかれる、その連中に貴重のババアと一緒にしたからね、あっちのレベル上だからでもね、山口よしこさん、またリコーランさんはすごいですよ、すごい、ですから僕も88しかなかったです、っごいもう綺麗でね、一緒にご飯食べてもね、すごかったんだ、うめえ天ぷら食ったな、きっと、まあ俺近頃食欲が出てきたからってことがありうるんだけどね、うん、俺なんかね、俺だよ、浅草行ってね、アリゾナっていうレストランで、ね、長井家風がひいきにしたレストラン、まだあんの、あ、まだあんの、再開したんだ、はあ、でそこに行って誰に会ったと思う、え、これがまた珍しい人物、ね、ああまた何、双葉山、違うか、ポールしろ、ポールニューマン、あ、ポダメだ、栗原中司、初代タイガーマスクだよ、うんじゃないよレベルが違うよそれ、山口さんに失礼だよ、失礼だよ、だから珍しい人物に偶然会えると嬉しいなというそういう話だよ、こうやって行くとくるくるっと回るやつだろ、初代タイガーマスクがリングでやってな、あれ佐山聡君、佐山聡君だよ、ああ今やってんだよ、進化系流なんとかってやってる、ね、割と小柄で、小柄見てて面白い、いやいやいや、あれだとか、あのグランハマだとかね、グランハマだとか、ね、ああいうの面白いよね、いやだからね、プロレスでもね、一時期の黄金時代を飾ったレスラーね、タイガーマスク、ああ初代ですよ、ちょっとよ、タイガーマスクばかりじゃなくてな、うん、スネークマスクだとかな、 いっぱいいて、いろんなのやれ、メキシコはみんなマスクマンだから、そう、ペンギン長マスクだとかさ、ところがね、タイガーマスク挨拶に来たって言って、なんとか言えよそんなな、ねとか面白くねえとか、面白くねえよペンギン長マスク、ペンギン面白くないあんなもの、あ、そう、面白くない、メキシコじゃダメなんだよマスクマンは、そういうんじゃ、うん、やっぱ メキシコの理由のマスクは、そうだよ、ペンギン調のマスクで受けるわけはないけど、受けないから言ってんだよ、あ、そうか、そういうことかよ、疲れるよ喉が、そうでなくても2人とも このね、あまりにもこの溝があってね、ギャップがありすぎるんだよ、レベル違うんだよ、レベルが、お前のギャップが世間と離れてんだよ、え、うん、俺は合ってんだよ、本当ですか、そうだよ、何、
世間とかテレビ見てるか、それは証拠に世間って誰もお前のこと相手にしねえじゃん。しねえよ。せいぜい相手にしてた共産党となんか創価学会ぐらいじゃん。タイガーマスク相手にしてるじゃねえか。失礼だった。ダメだ、今日もこの調子でね、50分だよ、この声が持つかどうか一つ皆さんかけてくださいよ。本当に持つわけないんだよ、こんなはしゃいでてね。うるせえ。おはようございます、道平陽子です。おかげさまでこの番組も放送262回目を迎えることができました。誠にありがとうございます。男子陳平、今日も言いたい放題、まずはニュースからどうぞ。やっぱりこういう顔ってのは宝塚無駄話するね。彼女が可愛い映ったって言ってんだろ。まずよく撮れてるって。よく撮れてるけど。よく撮れてる。俺はね、いや、もう性欲の話だからいっぱいなんだから。あのね、下品な変な司会よりもずっといいって言うんだよ。余計なこと言わなくて。下品なのいたら大体今出てねえよ、もう。出てないで、ね、やっぱり違うな、あの子。でもね、性欲もね、やや面白くなってきたな、政治も。やや。なんでだって、オリンピックでもって、潮目が変わるよ。今自民党クソ味噌でね、全然ダメだ。福田内閣が、ちょっと待ってくれ、オリンピックと政治とどういう関係があるの。これが不思議なんだよ、うん、なぜっつったら、オリンピックでね、金メダルだってわーっと騒ぐ気持ちが少しね、金メダルなんか取れやしないけどね、うん、何金メダルなんか取れない、いや数は取れないだろうけども、うん、オリンピックを楽しむというね、はい、つまり、ガソリンも高いわね、うん、物価上がったからね、テレビでオリンピック楽しむというふうな、テロもあるしな、やっぱりテロも2、3年あってほしいね。ちょっとあってほしくないよ、あったら困るよ。それは何言ってねえねえか、困るわけねえじゃねえってめえ、なんぞ麹町のアパートに住んでて、なんてアパートじゃねえよ、マンションだよ。まあ麹町のマンションと言い直せよ。分かったよ。いやいや、それでね、潮目が変わると福田内閣はね、確かに支持率上がらない、ね、目先を変えるためには、政局を変えるためにはね、外交と人事ってなってんだよ。昔から人事ってのは内閣改造だよ、ね、内閣改造するかどうか別ですよ、別ですけども、福田内閣が一生懸命に改造しようとしてもなかなかうまくいきそうもないという、潮目が変わるから。なんでうまくいかないの、てめえで変えるんだからいいじゃねえか。人材がね、パッとしたのはいない、つまり、変えようがねえじゃねえか。だから安倍さんの作った内閣そのまま引き継いでるから、変えたいわけだ、福田カラーを出したいわけだ。だって総理大臣だからそれできないの。できるけど、いい人材がいないってことは一つだ。今ね、本当経済関係の大臣だから、いないって私にはどうにもなんないよ。どういうことですか、一人取ったらこっちでもってバッとね、だから命が、の炎が燃えるから、大臣なんか開けときゃいいじゃないか、日本銀行みたいに。だまだ日銀の話、日銀の副総裁の話まだしてるんだ よ, してるよ。時代遅れだよ。だってお前だって万葉集の話するときあるんだろ。それは中国の古典するよ。中国の古典ばかりじゃなくて、だって源氏物語だってするじゃない。するよ。なぜ悪いんだよ。どんな学問のために言ってんだよ俺は。バカやろ、俺がお前に怒ってんの、お前が俺に怒るけど、知り合いのところに叩く場所が違うよ。こしゃくしてお前だ。まあいいけどね。いや、それでね、内閣改造ね、決め手が2つある。一つはね、半分女にしちゃうって手が一つ。いいね。ね、もう女でね、バカみたいなのになりたいのがいっぱいいるんだよ、大臣。そう、ね、公明党にも 2,3 人候補者いるし、共産党にもいるだろうし、共産党いてもダメだ、内閣入る、はい、自民党にはいっぱいいるんだ、女がもう、ね、女にしちゃいけない、え、女にしちゃいけない、だから半分女にする。同じだったらどうだよ、あまり面白くねえか。ちょっと苦しいな。ああそうか、まあ、それ分からん。いや、それで、ね、でもう一つは何だっていうとね、要するにばらまき、民主党がね、ばらまき政策、ね、うん、高速道路ただにする料金ね、ただにする、うん、農家には全部所帯に金配るなんて、ばらまき政策、小沢さんの得意なの、無責任だから、はい、あの人は。だけども、このばらまくって、てめえの金ばらまくんじゃねえんだよ、国の金ばらまくんだ。国の金って、国には金がないんだよ、全くねえことねえんだろ、ね、いやいや、ない、本当にいくらかあんなら200-300万とか。そんなの自分のところがよっぽど大事じゃない。2000万3000万の貯金通帳俺見たぞこの間、うん、え、うん、だから国が200万300万じゃないよ、
俺だって持ってるよもっと、なだからそれお前は琵琶湖に別荘持ってるからよ。あら老人ホームだよ。あそうか、別荘と老人ホームえらい違いだ。ダメだこの人分かってないからね、うん、でね何がもう一つは女を半分にするというね、これは人気取りで、うん、どうせ誰でも大臣同じですから、うん、もう日本は断末魔ですから福田内閣は、ね、もう一つの手がね、ばらまき、民主党の上を行くばらまき政策をやるっていう手があるんです。つまり原油高と食料をね、だからまあ物価諸物価値上がり、その時にですねもうばらまくっきゃね、借金財政に、こうやって人気を取る。オリンピックで潮目が変わった時にそれやるという、そういう手があるんだけど、つまり政府が国だ金出して高くなった分だけ引いてやろうと、極端に言えば油高いからね、こっちで減税するからなんとかするよとかね、そんなことやったらいいな、破産しちゃうじゃん。破産、もう破産同時なんだ。地方と国で借金が、国債ですね、国債地方債借金が800兆ですよ、はあね、これも800兆ったら豆腐だって大変だよ2兆3兆なら豆腐でいいけどね、分かる、うん、800兆の豆腐なんてね持てないよ、持てないよ、重くてそのぐらいすごいんだよ、すごい、はあ、確かだ、いい例えだな、何それ、いやいや、それでね、ばらまきというのは結局最後は国民の借金を押し付けるんで目先ごまかすだけだけど、うん、民主党が今ねそういう政策をやって人気取ってるから、それを上回るばらまき財政の、まあはっきり言えば、成長だな、何でも構わないから成長するという路線を取るしか福田内閣はないよと、こう言ってる。まして消費税がどうとかね、うん、増税がどうとか言ってますが、できっこないんですよ、うん、本来消費税必要なんだよ、うん、必要だけども、それは前もね違う番組でやったんだけどね、税金にね、例えば美人税なんてのは作ってね、うん、払うやつがいるんじゃないかとかね、自分が払うのね、それはね、そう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 、自称美人が、そうそう、だから国は潤うんじゃないかと、いいね、ああいいね、ペット税とかね、10人か20人は払うな、持っているよ、持っているかな、いる、自分が美人だと思ってる女いる、そんなに、今冗談を含めている、いやだって金払ってない、昔ね芸人がね、一流芸人の証拠にね、税金を払ってたやつがいるの、あそうなの、たくさんいるの、あ分かった、それはね、会社なんかでもあるけどね、儲かってるようにして税金払って見栄張るとかね、そういうのもなくある、うん、あるある、ただね、まあ、いいや、問題は一つある、ね、福田内閣がいろんな改造をやって目先変えると言っても、民主党がねもうね意外とダメかもしれない、そうね、うん、ダメかもしれないね、うん、話は違うけどね、外国前にね、外国の人を呼んできてね、政治任せたらどうだろうって言ったことあるんだ、飲みながらだけど、当時としてはジョークとしてはあるな、日本の政治がダメだから外国がいいって言うんだよね、ゴルバチョフを持ってきて、サッチャーを持ってきてみたいなね、引退したんだからな、そうそうそう、それもあり得るけど、やっぱり日本人はね、やっぱり日本国民の純粋なね、あれじゃなきゃダメですよね、まあそういうことだろうけど、まあそれはいいんだけど、ね、小沢さんもね困ってんだよ、民主党がこのままで、ね、勝てるかどうかわからない、選挙に勝てば政権交代があるとみんな信じてるわけで、民主党の連中は、だから選挙にね気合入ってないんだよ、あんなもの本当に分かんないからね、いや分かんない、だから言ったでしょ、潮目が変わって民主党が大勝利するとは言えないよという時代になりつつあるけど、福田さんがそれを捉えてピチッとやるかどうか分かんないね、それからね、小沢さんやるかどうか分からないっていうのはやれないかもしれないっつってんだよ、そういうことだろうな、やり方やりたくても知らないっていうのもある、まあちょっと鈍いからな、はあ、ただ小沢さんのとこはね、あれだね、小沢さんあれ一発引っ叩いてやるよ、福田さん頭こえ、ダメだ、まあ、もう70キスなんだから、俺叩いたって同じだろ、まあいいや、それで、ね、仮に叩くか、いやいいや、それはいいけどね、そう、一つ大事なこと、大事なこと、うん、小沢さんとこはね、小沢さんとこは自分は政権交代があったら総理になると小沢さんが言ってる、自分で総理になる、鳩山幹事長も小沢さんは総理になる本気ですよって言ってる、それ言ったら国民はしらけるよ、小沢総理なんてなったらどうなるだろうと思うでしょ、その辺が感覚悪いんだよ、分かってる、福田さんも感覚悪いよ、小沢さんもともとフィクサーでいる人で、そう、そういうことない人だったって、ないし人前に出たらダメな人なの、黒幕でね、国民のために政治やるってこと嘘で、自分のためにやってんだから、マスクしてなきゃダメなんですよ、うまい、ね、これはメキシコのマスクだから、でも小沢マスクとかなんとかってなんかマスク、ただ顔がでかすぎてメキシコのマスク小さいからな、まあいいや、それですね、まあいいや、だから次はね、選挙はね年内あるいは年明けですよ、間違いなくね、任期いっぱい来年までなんて引っ張れません、そこへって自滅するから、うん、ただし潮目が変わるぞと、それをどういうふうに捉えるかっていうのが政局の見どころだね、うん、どうだ、参った参った参った、
これからは社会面の記事というか ね、 これね、最近いろんな事件が起きるから、うん、俺はあんまり、まあ、テレビは見ない人でしょう、うん、だけど、まあ、家族が見てるから後ろからこう見てればいいわけです、うん、後ろから見てる家族の後ろから背伸びして見てるの時々あの脚立置いてそっからなんだじゃあ俺が昔持ってた小さいテレビだな、そうそうそう、でかくねえんだな、でね、なんか親父を殺した息子、娘、それもあった、それから最近はそういう他人を殺して、うん、その殺した、うん、ガキの親父が、うん、なんか喋ってんだ、顔は映ってないけど、それは多分八王子の駅ビルのね書店で、アルバイトの女子店員をね、はあ、女の子、はあ、女子学生を、はあ、その話ですね多分ね、はい、それでその親父が、その親父がね、うん、まるでガキがガラス割った時のワビみたいなんだよ、はい、うんうん、そう、割と冷静というか第三者みたいな、冷静というのかね、うん、あれ見た時に例えば、いや悪かったですよね、だからまあ、うん、こういうことは良くないですみたいなんだよね、なんか被害者に申し訳ないみたいな、そうそうそう、そう、うん、これね、どうしたそれ、自分のなんか人間として持つね、うん、なんていうの、心を含めた行動というか、うん、その人間の尊厳みたいなものと、うん、会話というものがまるで流離しちゃってんのかな、うん、あのね、だから人殺してね、うん、いや悪かったっていうのはことによると昔で言うって言ってんのと同じなのかなとしか俺には、秋葉原の方の親はあの倒れましてね、あの記者会見の時に、秋葉原でね、あの無差別殺傷、お母さんの方はもう立ってられなかったっていう、あ、そう、ね、もちろん死んだ親は全員いますよね、はい、自殺ですよね、うん、それともう一つ今のはね、志らくさん、ね、その八王子の例 の、 あの親が結局何、無責任というわけじゃないんだが、どう親が謝り方を知らなかったんだろ、さらにあの親が、とにかく子供が学校に行かなくなった時に、うん、いいんですよ、うちは学校行かなくてもあの教育テレビをちゃんと見せてますからって、そういう言い訳をした親だったんですよ、あ、うん、あ、どうにもならないな、何が気になったの、テレビ、それでね、親の責任はないってね、俺テレビ見ないからね、なんていうの、あのキャスターで知ってるのは古田とね、チキシぐらいなんだよね、まあ、誰が言ったの、親の責任ないって聞いたら、鳥越ってやつだって、鳥越しんだ祭りの後みたいな、あ、サンデー毎日の元の編集長だあ、そう、うん、それがね、親の責任はねって、いや法的責任はないよ、うん、ないよ、バカ言うな、全て親の責任じゃねえか、まあ道義的というか世間に対する責任を取んなきゃな、あるよ、いやいや、いくら息子が33歳といえども、やっぱりガキみたいな、親がいるから、親と離れて暮らしていても親の目が届かないからじゃ済まない、今やっぱ親がもうとにかくおかしいですよ、おかしいな、だからあの例えば食堂行ってレストラン行ってご飯食べて、うんうん、それで普通はまあお金払ってごちそうさまって言いますよね、うん、今はごちそうさまってのはお金払ってが言う必要がないって、親がかなりのパーセンテージするんですよ、そうです、それ知らなかった、ごちそうさまって言う必要ないでしょ、お金払ってるんだから、それはレストランの話、レストランで家ではごちそうさまって言ってんだろ、お前それは家ではまあそうでしょうけど、いやだから外でな、外でが大事だな、うん、そうやって子供に教育してるっていう、あ、じゃあ親がおかしいんだ、うん、親のしつけ教育は、それだったらね、すごい話あるよ、バカなおふくろが、まあ、ばあさんだけど、バカな母親が息子のために6億円の金をね横領してて、土地改良区という知らないかもしれない、何や、え、いや役所、そういわゆるね、天下りを受けております、農林、水産省関係の農業に対して補助金を出す土地改良区という、ごく普通のおばさんが6億円横領できたと、 そ、 で、その言い訳をやっぱさっき市長がおっしゃったように、6億円横領したような感じじゃないですよね、ごく普通、そうそう、あ、横領しました、なんでですかって、いや息子が借金こしられちゃったんで、それでいろいろと、6億円だよでもずっとそうできるね、だからよくできるけども、だってそいつはあるじゃないんだろ、横領って言うんだから、もちろん、いやいや、下の方からだから、これは補助金なんですよ、うん、土地改良区というね、いろんなね団体全国にあって、農業のために土地をいろいろにしてやって、国から金もらってという、だからね、管理も何もいい加減なんです、国民の税金で食ってる連中ですから、うん、そこの職員で、息子がそんな何使ったんですかって言ったら、高級車をぶつけてしまったんで、うん、それでいろいろお金がかかって、どうもすいませんっていうぐらい、さらに土下座して泣きながらじゃないですよね、うんうん、もう当たり前のような、なんかそうだった、ただし嘘かもしれないし、これまた失礼だったねぐらいだね、本当そんな感じですね、だから逮捕されても平気だっていう話で、よくそれバレないもんだね、だからそのシステムもおかしいですね、そのおばさんが平気で6億円、ね、それはね、きちっとしたね管理責任者がいないんですよ、要するに全部天下り役人とは言わないが、税金で食ってるから何のね心配もない連中だから鈍いんで、そこで6億円、
いやね、まあいいね、話は変わるけどね、俺の友達がね、うん、TBS のね、まあ、会計のところの責任をやらされたのね。で、いろんなのが入ってそこを銀行へ持っていくと、うん、これもし1日だけでもね、うん、その金俺がプールできたらね、うん、エレカレになるよって言ったのよ。そのぐらい大きな金が動いてる。会社の金毎日動くよ。動くわけだから経理の責任者はもし一人で経理をやってたらね、何でもできちゃう。ただしいつかバレるからやらない。普通の人は管理責任の、うん、管理の目が届いてればやらない。な、親がおかしい。バレるバレないなんてねえんだろうな、もうそんなの。おそらくだから息子のために使ったお金で分かってるのはまだほんの3000万ぐらいなんですよね、うん、だから他の5億は何に使ったかは全く分からないんですよ。だから隠してるかもしれない、うん、な、竹山に、うん、竹山じゃないな。銀行に隠すとバレるから、まあどこへ隠してるか分かんない。6億円って金額が大きいよと、おばさんは全然そういう実感がないというのが志らくさんだけど、そういうのがどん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 増えてきてますよね、うん、今それ言うなら大分県の新聞社の部長が自分の娘を教員にするために例の大分の教育委員会にね、お願いしちゃって、うん、こねたよ、こね。でもあれは額が少ないですよ。お願いするでしょ、うん、であれはでも先生、五千円相当のお歳暮みたいなものなんですよ。ああ、お礼にか。そうそうそう。じゃあ金じゃないか、あれ。だからすごいせこいんですよ。せこいけどコネを使ったのはよくねえな、マスコミだ、うん、まあ、マスコミはすごい権力持ってるから。まあ、そのマスコミの人が自分の娘を先生にしてもらうんで、文部省行ったの。文部省じゃない、教育委員会。教育委員会、そうそうそう。でしかも娘の成績が良くないから上乗せしてちょうだい、無理してちょうだいみたいなことで、俺5000円か買った、ええ、5000円は汚ねえ、もっとたくさん出せ。それは個人的にやったの。え、個人的です。あ、大分新聞社がやったんじゃなくて、その中の大分の合同新聞、幹部がやったんだ。相手は不特定多数の一人、いや教育委員会のその知り合いですね。娘のため、娘を先生にしたい、ね、そうです。で娘を先生にしたいから何とか合格させてください。で終わってから、あ、5000相当のお歳暮ありがとうございます。だからこれはそれはいけないの。そう、それがいかないけないんだけど、5000円がいけない。そうそう、5000円がいけない。コネと金でさ、な、頼んじゃいけないじゃない。新聞社がマスコミが批判する立場なんだ。お前なんてコネと金で今日があるんじゃないか。俺は別だろ。そうか、ね、過去だよ、もう。あ、そうか、そうか。過去の話をほじくるなって言うんだよね。はい、やそれで、ね、全部もらったのお互いに。お互いにさ、なんだよ、この笑顔見てよ、志らくさん。お互いにってお前に同調してやるために俺は言ってるだけ。そう、そうそうそう。もらったらそっちだろ、お前。先生だって、先生だってここのスタジオ来るために一生懸命いろんなものたくさんもらってるじゃない。来るたびにだって。そういえばお前に現金で小遣いやったことはある。ある。10万。10万俺に小遣いくれたんだ。だから男子弁当なんてもんじゃない。俺現金が一番欲しいんだよ。だからなぜやったかってと、うん、いじめらんないように俺と。新平先生にいじめらんないように俺は金使った。これですよ、もう本当に。ねえ、志らくさん、今日はね、たっぷり最後までやってもらうけどね、もう家元をね、気にしないでさ、二人で自由にやらせてよ。ダメだよ、邪魔して。邪魔してこれ師匠の番組ですよ、どっちかっていうと。分かりました。じゃあ映画ね、この後行きましょう。はい。お待たせしました、映画ですが、またチャップリンのね、名場面集。この間さっき、あの、山岸さんと食事したってたでしょ。ああ、言ってた。天ぷら、高級な天ぷら。そこでチャップリンと写真撮ってんだよ。へえ。チャップリンそこ天ぷら食ってた。あ、そう。来た時に、あ、かつてチャップリン来た時に、山岸さんと二人で撮ってた写真がありました。そんなの知らなかった。まあいいや、チャップリン。いや、また志らくさんに、ね、あれ、いつ頃あれこれになっちゃったの、マカシズムで。ああ、それはあの、チャップリンの独裁者殺人狂の後ですね。それで、ライムライト作って。彼ばかりじゃないでしょ、そういうことエリア火山からね。もうエリア火山は裏切って全部やっちゃったから、いまだにアカデミー賞でエリア火山がなんかこう出てきても、拍手すらしない役者たくさんいますね。そうだね、まあ、そういうのあって、はい、あの頃俳優協会の会長キャムニーが、いや、客ちょっとそれ分かんないですけど、多分、キャムニーの前だとするとジョージ・マフィーなんだけどね。そういうのは分かんない。で今日はあのチャップリン の, あの全部で81作品あって、で初期の頃 の,、まあ、あの短編の名場面、あの野良倉と給料日、それがこの間モダンタイムスであのちょっと流し損ねた面白いシーンがありますんで、うん、ちょっと志らくさん、ええ、タ
田川水宝ですよ、野良黒って。野良黒じゃないですよ、野良黒ですよ。あれは野良黒だもん。野良黒と野良犬黒騎士だもん。どう見たってチャップリンが野良黒やるわけないじゃないですか。だから俺口挟まないが口挟まないと番組にならないですで、どういうわけだか、アルコール先生って言ったらね、あれはチャップリンって発音が当時の日本人にはできなかったんですね。アルコール先生、なんとかの巻っていうんで、アルコール先生の駆け落ちとか、アルコール先生公演のなんとか、チャップリンの無声がみんなそうです。そうですよ、初期ね、チャップリンって言えなかったんですよね。でいつもお酒飲んでフラフラしてるから、うん、日本人はアルコール先生って言ってた、うん、ああそれは知りませんでした。これはまあかなりサイレントでも後の方です、うん、ゴルフ教時代とも言った、うん、そのじゃあ2シーンとそれからモダンタイムスをちょっと見ていただきます、うんうん。なんで赤狩りの対象になったのこれは。いや、まずモダンタイムスで赤い旗を拾ってこれをトラックにこう届けようとすると後ろから共産党がバーッとついてくるっていうシーンをまずやったのがきっかけですよね。でそれから独裁者でもってヒトラー批判、殺人狂で、戦争批判、うんうん、それでだけどアメリカとしてはヒトラー批判なんていいじゃねえの。いや、もちろんそうなんですけども、でも戦争批判にでもこうつながってて、それは戦後の映画ですね。今の違う、いやだもっと前から第一次世界大戦ですよ。あ、そうなんだ。それであとやってることが
あの若い10代の女の子と結婚を繰り返してると、うん、あ私生活でね、それで結局あのライムライトを作った後に、うん、海外旅行行ったらもういてないってことになるんですよね、うん、あだから赤狩り旋風とかって随分騒がれましたね、当時ね、で今の映画の中では、まあ、それがモダンタイムスはまだ それほど非難を浴びてはいないですけども、うん、あの給料日ってやつこれレンガやってるじゃないですか、であれみんなすごいすごいって言ってるんだけど、あれは実際はフィルムの逆回しなんですね、さっきなんか後ろでやってレンガをこう取るっていう、その頃から逆回しあったんです、逆回しをだからチャップリンが最初にやったんです、今はもうごく当たり前の、うん、そうだろうね、それからあれはある独裁者の地球儀みたいなとこやった、これは、この後たっぷりと地球儀、それからあと床屋のシーン、床屋のあのヒゲのあのヒゲ剃りのシーンは実際にあの楽団を脇に置いて、うん、それであの楽団に引かしてそれに合わせてチャップリンが、うん、あのやったんです、あの独裁者ってあれでしょ、ヒットラーをモデルにして風刺したような、そうですね、床屋の親父がなんか間違えられるとか、そうですね、ヒットラーが本当にあの世界をこうね、うん、征服するんじゃないかって勢いの時に、うんうん、あの攻撃したんですね、ああなるほどなるほど、じゃあ、VTR、独裁者の VTR いきます。Please. We have pledged our honor. Proceed. Gentlemen, the coin is here. What's the meaning of all this? Somebody made a fool of us. You're quite right, I did. What? I put a coin in every pudding. Mr. Jekyll, blowing up palaces and wanting to kill people. We're in enough trouble as it is. Anna's right. We've all been foolish. Our place is at home looking after our own affairs. Good night. What's this? Good night.
うん、面白いね。ね、あのサイレントではないんですよね。なんかチャップリンの初めての、うん、あの陶器映画。あ、これは、それでフィルムの回転が、うん、昔とはあの違って、うん、ちょこまかちょこまか動くと面白いじゃないですか、うん、もうこの先になると普通のフィルムだからもうちょこまかしないんですよね。あ、前のモダンタイムスなんかみんなちょこまかしてましたね。あれはなんでちょこまか見えるかっていうとあの回転数の問題ですから、うん、あ、そうなんだ、だからチャップリンが、うん、ただ喜劇をやったのはもうこれが最後ですね、うん、でここもかなりちょっと政治的なのがあって最後、うん、ヒトラーに自分が扮してなんか 7,8 分後演説をする世界平和の、うん、そこら辺もいいという人もいるんだけど、ただもうチャップリンはそこで終わったっていう人もいますね。なんか汚染曲祭みたいな。そうです。この後殺人狂時代になるともう山高坊のあれじゃないし普通のね、うん、あれなんだっけ、一人殺す殺人で、それ殺人狂時代、一人殺すと、あの殺人で100万殺すと英雄になるって死刑になるのが有名なヘリクスというわけです、うん、いや、そのチャップリンのそのセリフ殺人狂時代です。殺人狂、それはね、あのムッシュベルドと訳されて、そうですね、ムッシュベルド、それが本物の題名。まあいいや、それで、うん、いやいや、それでその一人殺せばね犯罪者で、100万人殺せば、それは戦争批判ですよね。戦争批判で、これはね中国での牧師というね、牧師っていう原点があるんですよ、ああもうチャップリンはあのいろんなとこからあの持ってくるのうまいんですよね。すごいね、教養があるっていうかさ、いろいろ知ってるっていうか、ただ本当はチャップリンは私なんかはずっとあのスタイルのまんま、うん、殺人狂やりっていうふうにやった方がかっこよかったと思うんですけどね、それはね、あのまあ、本にも書いたけど、戦後チャプリンが来るってんでみんな待ってた、祭り待ってた、うん、それがモダンタイムズ、いやいやいや、ライムライトですよね、うんうん、その時花森康二さんが呆れ返ったチャップリンっていうの文章を書いたの。 あれがチャップリンじゃない、チャップリンは女が来なくてあのパンダンスを踊る、あれがチャップリンであると、あ原点だ、それが。だからもうチャップリンはもうこれだったんですね。もうその花森さん偉いね、偉い、なかなか本当に、だからライムライトになろうがニューヨークの王様になろうが、うん、あの形のまんま映画をやってくれた方が私は良かったと思いますけどね、うんうん、なるほどね、まあこれ3回にわたって白木さんにねチャップリンの名場面もいろいろ説明してもらったんだよね。まだやれる、今度はあのマルクス・ブラザースやろうかな。ああそう、マルクスだろうが、例えばチェスター・コンクリートとか、ベンターミンなんかってとちょっと無理になってくるか、はい、いやでもベンターミンあたりだったらできるんじゃないですか、ね、面白いのある。難しい話はやめてよ。難しくはないです。難しくはないよ。難しくないの。全然わかんない、うん、じゃあわかる、ね、映画また次はやりましょう。じゃあ青い山脈かなんか見せてやる。珍談ぶらりぶらりのコーナーです。今日は昭和20年代の懐かしい言葉を取り上げるそうです。早速聞いてみましょう。どうぞ。ねえねえねえ、20年代っていうことは20年代、ね、戦後だな。戦後、戦後もいいんだけどね、最近ね山本モナのね例の話でね、五反田のラブホーがさすげえ有名になっちゃって大繁盛だって、9800円、ね、そう、高い、高くてもそれより安いところもある、ね、ラブホー知ってるでしょ。えラブホテル、そうだよ。だからラブホテルだけども、ラブホって言葉は当たり前やね。山本シティホテルっていう言い方もします、ね、そういう言い方もしてる、はい、だけど山本モナの事件で五反田っていうところ、何山本モナっていうのはアナウンサー、あ山本モナ知らないの。いやいや、なんかちょっとあの、うん、違う、ロシアハーブ、ロシアの人入ってる、ね、それはいいんだけどさ、アナウンサーとは言わないけどね、ニュースキャスターとして売り出そうだから、あいつらあややってるんだよ。野球で、てめえ知ってるもん。野球の選手の、野球の選手だろ。だからそのモナってのは二岡だよ、まあまあまあ、そうそう、うん、あのね、うん、面見るとね、うん、可愛い顔とか清純そうな顔してるけど、うんうん、たまたまそういう顔に生まれちゃっただけで、うん、淫乱な女なんですよ。みんなみんな、とにかく会えば山城慎吾はうまいこと言ってた。なんて三角関係じゃねえんだって、うん、こっちも三角こっちも三角してるうちに全部こうなっちゃって、うん、まるで一つの丸みたいになっちゃう、うん、ラブホっての知ってるって言うけど、昔は温泉マークっつったんだよ、ラブホ、うん、ラブホテル。それお声大きくして言おうと思うじゃん。自分がだってモナ振ったんじゃないですか。あそう、いやだだ知ってでしょ、温泉マーク、あるいは逆さクラゲ、うん、あるいは連れ込み宿、そういう言い方したっていう、まあ、懐かしい話がしたいんだよ、うん、な野球選手はどうだって聞きたくねえんだよ。聞きたくないって、なんか自分が振ったからこうなっちゃった。あそうなの。ガキもちやちゃんも俺、俺そんないい思いしてないもん。まあそう、うん、まあいいや、まあいいや、まあいいや、だから知ってるでしょ、ちょっと温泉マーク連れ込み、あの逆さクラゲ、あのあのなんて湯気が出てるっていうんで、湯気が出てる、それだから地図なんかにはね、それでさ、はい、それをやるようになったんで、それが連れ込みになったんで、若い世代は全く知らないですよ、温泉マークっていうのはね。知らないかな、ええー、だけど温泉マークっていうのは
あんまり都会のね、うん、あのちゃんとしたところにはついてなかった。ひっそりとして傍受、うん、姫事をやるんだから、うんうん、照れないように入れるように、まあ、いやいやさあいらっしゃいみたいな、うん、でもラブホはねもう派手派手でね銀銀ってすごい、ね、大阪の影響だよ。あそう、もう東京にもいっぱい車でねずっとつけたらいろいろする。今のテレビの影響だよ、大阪の影響。あそう、所詮大阪なんてろくなもんじゃね。いやだって人気があるんだ大阪はね。関西弁今ね面白いんだ。面白くないの。面白くないの。お前いやそれよりさ、じゃあもっと話落とそう。それでね、うん、なんだよ逆さクラゲっていうのは、うん、クラゲが逆さみたいになったから来た言葉でしょ。うん、だ温泉のマークはな、まあ、逆さクラゲっていうのはいるの。またどんどんどんクラゲは下でこうなってんだよ。そうそう、そこらね、うん、逆さクラゲって珍種がいるの。あそうなの。確か江ノ島にあるかもしれないよ、うん、江ノ島のあの水族館に。あそういうこと、うん、マジな話、うん、いる。俺見た。あそうなの。あ勉強になるよ、はあ、うん、じゃあ赤線は江ノ島にあるか。何の話をしてるんですか。どんなが無茶ぶりなんですか。いや懐かしい言葉をやろうとしてんだよ。江ノ島にあるかって、あそんな意味が分かんない振り方も意味分かんない。いや逆さクラゲが江ノ島にいるっていうから、じゃあ江ノ島何でもあるか。赤線ってのは売春だよ。そうだよ、クラゲってのは売春じゃないよ。売春じゃないけど似たようなことするんだから。違うよ。違うの。少なくも水族館にいるクラゲはね、うん、男にやらせたりなんかしないよ。当たり前だよ。当たり前じゃねえか。クラゲとどうして俺がそういう関係になると思って。話がそうなっちゃうんだお前と喋ってると。ダメだ、白木さん相手にすんだよ。いや相手にす、私は師匠ですよ。どちらかというと私先生の方相手にしない方がいい。赤線、懐かしい赤線。懐かしい赤線。つまりさ、なんかわけない話が、うん、昔のなんていうのかな、売春公認売春、それを赤線って区切ったから赤線。だからこれ公認だからね。公認、警察もそれに対して、うん、非公認を青線と言ったの。知ってるね、さすが。どうもったことあるもん。いやあるよ、俺だってありますよ、ね、うん、自慢じゃねえよな、うん、だって赤線青線今自慢じゃねえよ。どういう単価の記事か。おかしいですか。おかしいよ。じゃあ分かった、赤線青線って言葉も死語で今誰も知らないよと。本当に国政にね20何年かもいたと。24年だよ。そうか、悪かった。政界渡り鳥で有名だよ俺はな。ああまあいいや、どうでも。それでトルコ、はい、トルコはね、なぜトルコって言葉使わなくなったか。僕が議員の時にトルコ大使がね陳情に来た。ああ僕だけじゃない。なぜか日本に来てね、トルコ大使館って言ったらね、トルコの前に連れて行かれちゃったって、うん、なんで我が国のね大使館があんなねいかがわしい商売と結びつくんだと怒っててね、そっからきっかけでトルコって言葉がなくなったんですよ、うん、だからそれ印象深い。ユスフトルコっていうね、あのプロレスラーであってこういうレブリテレビでしたやつもいるんだよ、うん、知ってる。妹が綺麗だったんだ割とな。あそれ知らない。それでミストルコっつってね、うん、それだけはやめてくれって言われました。夜の女、今分かる、夜の蝶っていうのがね昔有名で、今夜の女なんて誰も言わないね、うん、半助とかね、いやらしいねこういうな、はあ、うん、何感心してんの。いやパンスケでもパンパンでもね。だからそういうのは、それよりももうそういう話やめましょう、うん、終戦後、うん、街角でアコーディオン弾きながらね、焼夷軍人、今日もくれゆうくだな。それだよ、焼夷軍人思い出すでしょ。焼夷軍人は私が子供の頃も渋谷のガード下にいましたね、うん、いたよ。昭和40年代半ばぐらいまで。そう、でも、じゃあもうあまりもう、はい、あれも電車の中に乗ってきてアコーディオン弾きながら言ったのを知ってますか。知ってる。彼らじゃない、俺は知ってるよ。ああ白木さん知らない、うん、ね、俺やってたんだあれ。これね包帯巻いてね、うん、やってた。ハモリが吹いてる。ハモリ大変だよ。ハモリ吹いてた。ハモリ吹いてた。でお金もらったの。そうすごいことやったね。落語だけじゃないんだってさ。焼夷軍人はやったしね、うん、だからトルコの入り口の呼び込みもやったしね。うん、俺サーカスの呼び込みならやったけどさ。まあいいや。で戦災孤児って言葉もね懐かしい ね、はい、戦災孤児、これもね不老児とかね、そういろんな言葉あったけど誰ももう今知らないね。結局戦争で焼けて子供だけ残っちゃうという。だからかわいそうなんだけども、当時はなんかそれがその代わりこいつら生きるためだから、うん、すばしっこいし悪いし、うんうんうん、すごいよね。ちなみにあの子供がねキャッチスリー持ってっちゃうのチャリンコっつったんだよ。チャリンコは自転車のことだよ。だからその頃少年スリーのことをチャリンコっつった。少年スリーよ、うん、じゃあそれも戦災孤児じゃないかね。ガキスリー、
少年までいかないかな、ガキのすり、ガキのすり、ガキすりって何それ。靴磨きがなくなった、ガキがやったね、靴磨きはね、やってました。今大人ですよ、うん、今結構高いけどね。街角でさ、志らくさん、はい、靴出して靴磨いてもらったことある？少年に。いや、ないですね。だから私は知ってるのは、今大人がね、普通にやってますけども。あ、で宮城真理子の歌でね、我々は知ってるぐらい。ガード下の靴磨き、いや、ガード下の靴磨きは、そうかそうか、急シャンボイが、あれは赤つきてる、東京急シャンボイ、流行語で言うならそうだよ、はい、うんうん、だけどね、闇市そのものは、ね、知ってるでしょ。私は闇市時は生まれてないから知らないですよ。生まれてないの？当たり前です。生まれてた師匠と同期になっちゃうじゃないですか。そうか、兄さん、兄さんだってやりちゃう。ああ、そうか、そういうことだ。でもね、闇市思い出すでしょ。闇市ってお金さえあれば何でも買えた、何でも売ってんだよ、不思議。当時のギャグでね、うん、とにかく並べばね、うん、それこそあの食べ残した缶から、あの缶詰の缶でも、うん、割り箸一本でも必要だった頃だから、うんうん、何でもいいと、うん、並べれば、並べて、うん、これでずっと何だか知らない、何かあるだろう、並んで前来たらお食をやってたなんていうね。そんな嘘だけどギャグを落語家がやってましたね。あ、そういう時代、はい、うん、じゃあそういうのはね、いいじゃない、いくらでもあるから、はい、何まだある、いや、まあ、いくらもありますけど、いくらもあるから次回にまた譲ろう、はい、懐かしい戦後、あ、昭和20年代の言葉ね、楽しかった、ね、楽しくない、楽しかった、楽しくない。俺が喉でもちゃんとしてれば楽しくなるけど、ね、そう、懐かしいだけか、まあ、いや懐かしいだけか。しゅんとしやったね、かわいそうですから、この辺にしてやってください。ダメだもん。お楽しみいただけましたか。男子陳平の言いたい放題、おしまいは家元による締めのジョークをどうぞ。締めって言葉がちょっと抵抗する、抵抗というか引っかかるんです。まあいや、ジョークってのはいろんなとこから攻めてくるんですよね。まあ後ほどまた話もしますがね、日本のっていうか俺の友達がやったやつなんだけどね、バカバカ好きなの。コウモリがなんで逆さになってんだったらね、こうなるとコウモリじゃなくてリモコンになっちゃうから。だってこういうバカバカしいの俺大好きなんですよね。リモコンによろしく、いなかったら妹によろしく、陳平によろしく、日本によろしく、北京によろしく。